こんな格好、パーカーと T シャツ1枚でちょっと出ちゃった。雪が積もってる。寒いよ。今日は東京寒い。これごめんな。はい、今これが自分家の、庭ですね。はい、で今どんくらい積もってるかって確かめようとしてね、今これお湯を雪にかけてみて、はい、結構積もってます。結構積もってるね。ほら、はい、こんな感じ。断面図っていうの、こんな感じ。もうちょっと広げて iPhone 入るぐらいにしようかな。横に入るぐらい。入るかな。これで入るでしょ。じゃあ近づけてみたいと思います。わからねえやこれ。もうちょっともうお湯ない。でもこんな感じです。今日の東京は真っ白ですね。はい、ということで以上。